嘘は嘘であるとか見抜ける人でないと難しいものがあるでしょうね。それのニュースを聞いた時に不快感を覚えた自分に驚いた。なんすか謝罪って。嘘つくのやめてもらっていいですか。それ明らかにあってあなたの感想ですよ。なんかそういうデータあるんですか。あ、それはでもそういうふうにしか理解ができない知能の問題。あ、ごめんなさい。コロナで売り上げゼロになってビジネス民泊で復活、満数にしたノウハウを販売したいと相談した太田です。アドバイスに沿っていろいろ考えたのですが、自分でこのビジネスを拡大する能力がないので諦めて、速攻で Amazon の Kindle 本にて490円で販売開始しました。タイトルは満室するこの中における民泊系です。あ、すいません。別にお詫びはいらないんで、はい。わざわざご報告ありがとうございます。で、下の毛を脱毛してます。欧米だと普通らしいよと言ったら、ここは日本だからって言いながら、欧米文化に触れてる人をどう思いますか？うん、なんかいますよね。髪の毛を黒から金色に変えて、ここは日本だからっていう人。お前何人だよって僕は思うんですけど、はい。死に瞬間が一番気持ちいいって本当？結構本当らしいんですよね。野生動物食われるときって、まあ、食われそうになると、そのトムソンガゼルとかってめっちゃ暴れるんですけど、急所噛まれた後に、結構、暴れなくなるんですよね。そう、動けないとかじゃなくて、なんかぼーっとした顔になってて、なんか普通に息してるみたいなのになってて、で、まあ、ものすごい衝撃が出た時に、多分その、アドレナリン的な何かが出すぎちゃって、要はまあ、アドレナリン出さないと痛すぎて頭おかしくなっちゃうみたいなのがあって、アドレナリン的な何かが出すぎちゃって、めちゃめちゃ幸せな幸福感になってしまうっていう方はあるっぽいんですよね。なので、めちゃくちゃ痛い状態で死ぬ時は、多分、そこのアドレナリン的な何かが、まあ、円形ファリンなのかドーパミンなのかわかんないですけど、その脳内麻薬的なものが出て、幸せな感じになって死んでいくと思うんですけど、じわじわ焼かれるとかの場合は、多分、ずっと痛いままですね。火炙りの刑って、魔女狩りとかで皆さんご存知だと思うんですけど、火炙りの刑の大体のイメージって、なんかすげえ火焚いて、ボーボー燃えてる絵で見てるじゃないですか。まあ、映画とかでみんな見てるんですけど、ガチのやばい火炙りって、弱火でずーっと炙り続けるんですよね。要は、ボーボー燃えてるやつって、肺が焼かれて、酸素が吸えなくなって、だいたい5分10分で死んじゃうんですよ。なので、辛いの5分10分なんですよね。まあ、5分もかかんないで死ぬと思うんですけど、で、本当にやばい魔女狩りの時の殺し方って、足をずーっと焚き火でじわじわ焼いて、自分の足が焦げて熱くなって、焼けた肉の匂いが嗅いでられるんだけど、でも熱いのは足だけで、だんだん足が炭化して、ちょっとずつ巻きくべられて、膝まで燃えて、下半身が燃えてっていう状態で、下半身燃えても人は生きてるんですよ。要は出血多量で死ぬ場合があるんですけど、そこのじわじわ燃やしてる場合って、肉自体が炭化して固まるので、血管が切れて血が漏れるっていう状態がないんですよね。なので、腹部の内臓が、まあ、炭化して落ちて、ボロッと落ちて、そこから出血多量で死ぬんですけど、要は、足まで燃えて下半身がなくなるまでの間に、なんかね、5、6時間とかかかるらしいんですけど、5、6時間ずーっと叫んでるらしいんですよ。燃やせてる人って。要は気絶するほどの大きな痛みでもないんですよ。ずーっとじわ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 焦がされてるだけでの5、6時間っていうのがあって、それで叫び続けて、まあ、最後は5、6時間で出血されると死ぬっていうのらしいです。なんか調べていただければ。っていうのがあるので、皆さんが思ってる火炙りは結構楽らしいです。はい。働きながら哲学を趣味で勉強しています。現在は20歳ですが、余生で哲学を本格的にやりたい場合、50歳から60歳くらいから大学に入るがあるでしょうか。あと僕はアーカンソー州で大学生だった時に同級生に65歳とかの近所の引退したおじいちゃんいましたね。心理学だったんで、なんか引退した後に心理学やりたいっつって入ったみたいな。元警察官だったかな。入社2年目プログラマーです。仕事のストレスがひどく診断書をもらい休職したのですが、現場から離れ回復し、医師からも復職 OK の診断もらったのですが、医師から復職診断書の発行拒否されました。医師から復職 OK の診断をもらったのですが、医師から復職診断書の発行を拒否されました。どういうこと？聞いてもうやむやにされ、具体的な理由を教えてもらえません。医師が復職の診断書の発行を渋るのはどうしてだと思いますか？医師側として復職の診断書を発行すると不利があるか。まず、
復職の診断書が何なのかっていうので、要は、その、どういう要求をしたかですよね。この仕事をやっても OK っていう診断をくださいであれば、その仕事が具体的にどういうものなのかお医者さんは分からないので言えないってなると思うんですよ。で、病気が治ったかどうかで、病気がありますかっていう診断書であれば診断書を書けるので、で、診断書自体であれば別の病院行ってももらえますよ。例えばじゃあ自分が完治したと思えば、で、この人が何かの理由でじゃあ診断書書いてくれないお医者さんですと。したら他の病院に行って、僕病気ありますかって言ってありません。じゃあないっていう診断書書いてもらっていいですかって言うと書いてくれるので。YouTube の過去動画が自動で稼いでくれるように稼ぐには自動化が重要だと思っています。対してメンバーシップは再生回数が関係なく自動化が難しい気がしますが、いいアイデアありますか？人によりますよね。その、まあ、動画を置いといて、その勝手に検索して見てくれるタイプの動画であれば、その、なんか、ほっといても再生数増えるよねってなるんですけど、その、別にほっといても誰も見ないような動画ってあるんですよ。その、僕の知り合いで、死んだ魚を見をして性格の悪いデブのおっさんがいるんですけど、そこの、なんか、ヒゲなんとかさんが喋ってる動画とかって、基本的に誰も見たくないわけじゃないですか。なので、その、置いといたとしても、基本的には再生はされないんですよ。なので、その彼の場合は、そのメンバーシップみたいな形で、その彼の友達とか親族とか親御さんとかから、この子かわいそうだなと思ってお金をくれるっていうのを一生懸命こう貯めて、合流してるっていう状態なので、なのでそのキャラクターとして、その面白い動画が作れるかどうかっていうのによるんじゃないですかね。だから太い客がいれば別に面白くなくてもメンバーシップで大丈夫なんじゃないかなと思います。嘘をつかないようにすると、おべんちゃらを言う自分が嫌になり、すべて本音を相手に言わなければいけなくなりますが、ひろゆきさんも同じでしょうか？嘘を言うのと、喋らないって違うんですよね。その、私、不細工でしょうって聞かれた時に、そんなことないよっていうのは嘘なんですよ。でも、その、私、不細工でしょうって言われた時に、そういえば今日雨降ってきたねっていうのは別に嘘ついてないんですよ。なので、言わないっていうのは嘘ではないので、その、答えなきゃいけないことがあった時に、これは罠だっていう質問をされた時は、嘘をつくのではなく、話をそらすっていう形で逃げるといいんじゃないでしょうか。何なんですかね。いや、俺頭悪いからさ、みたいなこと言われてさ、そうだねって、仲良かったら言えるけどさ、仲良くない人でそう思っててもなかなか言えないですよね。なので、ほーんっていう、はいか言えかわからない返事をするっていうのを使うといいんじゃないかなと思います。高卒24歳、現在フリーでウェブアプリ開発のプログラマーを3年ほどやってます。主にララベルです。あ、14ですか。はい。以前、ひろゆきさんが大卒でないと就労ビザが降りないとおっしゃってましたが、これから大学に行くべきでしょうか。何かあった時のためにも日本以外で活動を切る選択肢あった方がいいと思ってます。あ、であれば、放送大学とかでいいと思います。ニコニコ動画に面白い動画やクリエイターが集まるようにするために具体的な機能や仕組みとかで思いついているものある、ウームみたいなものを作るって案は以前聞いたからなし。まあなんだろうね。もうニコニコをどうしたらうまくいくかっていうのを考えるのをやめてしまったんですよね、僕。まあ前にその考えてこうした方がいいよっていうのを言ったんですけど、まあ、やらないし。で、その、これやらない方がいいっていうことをやったりするので、なんかもう考えてもなんかしょうがねえなと思って、だそういう意味でその、まあなんか、例えばこれって正しいよね、うまくいくよね、みたいなのがあった時に、それを採用したり実現したりとかっていうのをやるスタッフがいれば、いろいろテストができると思うんですよ。じゃあこれはうまくいくかどうか試してみよう。で、うまくいかないんだったらうまくいかないからやらないっていうので、何かうまくいくものを探すっていうのは重要なんですよね。要は今と同じことをやってたら、ずっとユーザー減っていくよねっていうのはもう、4、5年ぐらいで証明されてると思うんですけど、でも、今なりその新しい試みをするのではなく、なんとなく今のことをずっと同じようなことを繰り返しているっていう状態なので、その、具体的なこれをやるべきとかいうよりは、新しいことを試せる環境と試す人が必要なんですけど、っていう人事の問題なんじゃないかなと僕は思ってます。日本って大麻栽培って儲かるんですか？日本の場合捕まるから儲かんないんじゃないですか？元財務大臣の中川翔一さんって本当に暗殺されたんですかね？アル中で体壊したっていうので、別にその暗殺ではないと思います。家に帰る道の人に一言お願いします。そのなんかアルコールその6年断酒してますって書いた3日前になんかその焼酎とワインを飲んでるっていうのをツイッターで上げてるっていうのを見たんですけど、その削除すればいいのに削除もしてないじゃないですか。
だからなんかちょっと、その、病んじゃってるのかなとは僕は思いました。はい。医療職として働いてるんですが、周りの人たちとうまく連携が取れなくて困っています。業務していて、他のスタッフと息を合わせられなかったら逆に邪魔になってしまうことが多いです。自分には協調性がないのであったら常に悩んでいます。私のようなどんくさい人間が周囲とうまく協力して仕事をするにはどうすればいいと思いますか？協力しようと思わなければいいんじゃないですかね。要は、その、協力をする立場であるって思ってる人って主体的に動かないんですよね。要は、言われたことをやります。なので、言われるまで待ってますなんですけど、じゃあ、誰もいません。自分一人で対処しますってなった時に、自分ならどう動くかって考えて、でも自分だったらこうだよねっていうのを先回りしてやっとくと、それって他に人がいた時手伝うことになるんですよね。例えばじゃあその、なんかじゃあ外科的な手術をするときに、自分だったらここの時点でメスがいるよねとか、ここの時点で監視がいるよねとか、そろそろじゃあそのなんか汗拭くガーゼが必要だよねって、自分だったらこれが必要だよねっていうので、一人でできるタイプの人って手伝いもできるんですよ。だって自分だったらこの時点で横押さえてくれる人必要だもんみたいな。なので、その、手伝いをするとか協力するとか協調性が必要などではなく、自分一人で全てこなせるようになるっていう風になった方がいいと思うんですよね。で、自分一人で全てこなせるんだったら、協力なんかいらないんですよ。要は、協調してなくても、いつ、俺自分で全部できるんでつって自分で全部こなせば何の問題もないじゃないですか。なので、そこら辺のその、自分を信じるっていう方に動いた方がいいんじゃないかなと思います。Who's fault?It's our fault or your fault? Who's fault? Okay, okay, okay. Choose. Who's fault? いや、家帰るのやめましょう。家で今繋いでるんですよね。どこ帰るんですか、うん